尖閣諸島周辺で中国海警船が航行しました。第11管区海上保安本部によると、尖閣諸島石垣市周辺では21日午前1時55分頃から中国海警局の艦船2隻が相次いで領海に侵入しました。尖閣周辺で中国艦船が領海侵入するのは3月14日以来で今年4回目です。尖閣周辺で中国船が航行するのは123日連続です。航行していた艦船は海警船302、海警船304で、機関砲を搭載しているとのことです。2隻は日本漁船2隻に近づこうとしながら航行し、漁船への接近を正当化するような独自の主張をしていたそうです。海上保安庁の巡視船が領海から出るよう要求し、監視警戒を続けています。尖閣周辺では中国海警局の艦船が入れ替わり立ち替わり不審な行動を続けています。